バチコ YouTube 音楽業ぶっちゃけ話ハンサマンジです。今日もお手寄り行きましょう。大阪の A さんね、レーベルに所属するメリットとデメリットを、教えてくださいという、内容が来てますんでお答えします。ね、まずね、デメリットはもう単純に契約内にもよるけど、ね、例えば活動とかね、例えば新しいライブを入れるとかさ、いろんな全ての活動に、相談とかね、レーベルの許可が基本的に必要になります、ね、そりゃそうじゃん。だって、所属する所属っていうのはそういうことだからさ、ね、当然、ライブ誘われても事務所に通して、事務所にこの日やっていいですかって、あ、その日は別のライブも仕事があるからダメとかさ、ね、その条件だとちょっと受けるのやめようとかさ、そういうのも判断するのも事務所とかレーベルの役割なんで、そういう意味では、自由が多少制限されます、ね、うん、あとはもちろんさ、所属するってことは、ね、CD とか作ったりとかするのもレーベルが持つから、売り上げ全てアーティストもらえないよね、うん、そりゃそうだよね。アーティストが何十パーセントね、レーベルは何十パーセントみたいな感じで、分配率を決めて普通やると思うんで、それがまあデメリットですね、うん、あとまあメリットはもういっぱいあるんで、とりあえず具体的にうちのハンサムレコーズがどんなことやっとるかってことを、今日はお伝えしますね。まずね、ライブに関してね、もちろんライブハウスに営業かけてさ、今こんな子が所属してますと、ね、わしがプロデュースしてるんでちょっとライブやらしてよみたいな感じで、まあ、もちろんさ、歴長いからライブハウスの知り合いも多いじゃん。だからまあ若い、ね、アーティストは自分で営業するよりはいい条件でおそらくライブはやらせておるんじゃないかなと思いますね。そのまあ交渉もするし、ね、あとはまあ例えばセッティング表とかさ、ね、書類のやり取りも必要じゃん、ライブってね、こんなセッティングですとかさ、あと向こうタイムテーブルを送られていくとか、そういうのも窓口は、レーベルがやってるんで、その辺の管理もやっとるね。あとスケジュール管理、うちは、まあ、Google カレンダーで、まあ、アーティストと共有して、仮が入ったそこにまず入れて、本決まりになったら色変えてみたいなさ、そういう感じでやってます。あとまあ公式ホームページにそのスケジュールもリンクしてるんで、それでまあ公式ホームページとかのまあ管理もやっとるかな、うん。あとまあライブ当日としては、まあ立ち会えるライブはね、基本的に俺ね、ライブレコーディングマニアなんで、ライブレコーディングしてます。でこの、シリーズでも Zoom の H6 とかを使ってライブレコーディングを進めっていうのやってるけど、ライブ録音をやってます。まあ本格的な、ね、普通の、マイクだけじゃなくて、ボーカルマイクから分岐して、ね、別でボーカル入れたり、ギターとかウクレレは DI っていうね、シールド挿すとこから分岐して、ね、別で撮って、あとでうちでミックスしてマスタリングしたりもしています。うん、あとまあ動画ももちろん撮影するし、まあ、立ち会いはね、うん。あとまあ何、ライブハウスのその生産とかね、次回のブッキングをやったりとか、あとまあ例えば女性シンガーと女性アーティストの場合は、まあこういう怖いおっさんがおると、まあボディーガード的な感じにもなってるのかな。ただこれも一長一短で隙がなくなっちゃうんで、ちょっと集客的にどうかなっていうのもあるけどね。でもまあ安全が大事だと思うんで、うん、一応まあボディーガード的なこともやっとるつもりです。ただ私はのんべえなんで、もうライブハウス行くと飲んじゃうんだよね。もうそういうさ、ね、バンドマンだから、もうライブハウスは飲むもんだと思ってるからね、いいライブが見ちゃうと飲んじゃいます。なんで、まあ、それでまあアーティストにちょっと迷惑かけたりもするかもしれんけど、まあ、それはまあ一長一短ということで、お許しくださいね、うん。あとね、ライブはそんなもんかな。で、そうだ、そのさっきのライブ録音をするっていう流れで、うちのハンサムレコーズの一番の特色ね、特徴としては、毎月 CDR をリリースしてます。月間シリーズで、月間ハンサムハンジみたいな感じで、毎月、3、4曲の音源を出してます。それはまあライブ録音したやつとか、デモを撮ったやつとか、あとは何だろう、なんだ、アーティストが自分で新曲をスマホで撮った新曲のこの出来立てのやつをうちでマスタリングして入れたりとかね、そういう感じで新しい CDR を毎月出してます。でそれをまあ CDR ね、こう拍手のままね、ライブ会場持ってって買ってね、くれたファンにこう
サインとか書いてその場であのやるみたいな、まあ、サイン色紙っていうのもあの兼ねとる、ね、あのもんだけどね、うん、あとまあ月刊の他に、増刊号として季節に1万以上はもうちょっとボリュームあるやつ、ね、月刊は 3,4 曲だけど増刊号はまあ7曲以上みたいな6曲7曲以上ね、多い時はもう19曲と入れちゃったね、ちょっと入れすぎって言われたけど、うん、だからもう年間通じると例えばメジャーリリースのちゃんとした正規 CD の他に1年間で15、6枚は出してんじゃないかな、うん、あとまあ例えばライブねワンマンとかあった時はまあうち一応まあ俺あの映像会社のねあの社長とかの経験もあるからまあ一応映像もいじれるから、うんまあ、そんなにいいあの、ね、カメラで、まあ、スマホで 撮るようなスマホを3つで撮るみたいなね感じだけど一応まあスイッチングして音声はライブレコーディングしたやつを合わせてそれを一応 DVD をまあ月刊増刊号 DVD 版みたいな感じでそれもまあ年間2枚1枚2枚出してるのかな、すごい活動やってる子だったね、うんまあ、そんな感じかな、それがまあ一応うちの一番特徴だね、うん、あとはもうもちろんSNS とかの、まあ、嵐とかの嵐がなんかちょっとトラブった時に、まあ、もちろんちょっと管理で入ったりとかね YouTube に動画を上げるのもまあサポートしたりとかね、あとファンクラブの運営ねクラウドファンディングのサポートももちろんしてます。あとあれだね、最近だとあの楽天ライブとかさそういうライブ配信にも力入れてるからライブ配信のサポートも一応やってますね、あのなるべくいい条件を取れるようにして、ね、もちろんその、ね、やっぱライブ活動とかアーティスト活動はお金かかるんで、あ、ね、バイトもそんなできないしやっぱりそんだから少しでもアーティスト活動からお金を生み出してあげることがそのアーティストの活動、ね、のにおいて大事だしそれがまあ回って回って、ね、巡り、まね、巡り巡ってっていう の、 あのレーベルにももちろんいいことあるじゃん、うん、だからその辺はすごいあのできる限りあのいい条件のそういうライブの、ね、ノルマとかギャラの話とかねそういうことも含めてあの一応まあ頑張ってやってますね。うん、あとなんだろう、まあ、わしが 今でも現役の、まあ、バンドマンなんでやっぱり業界とのつながりはやっぱ多いと思う普通 の、 あの若いアーティストでは。だからそのわしのコネクションを全て放出する、これが一応俺の出し惜しみしないということね、うん、今年例えばわしがあのメジャーのレコード会社からレコーディングの話を取ってきてでそこでこう別のアーティストのレコーディングの日に、ね、本当に超豪華な、ね、一生に一回できるかどうかで本当にあのミュージシャンがそういうまあ本当にこうサッカーできるっていうようなスタジオで新人の子があの見学してたんでちょっとそこのレコード会社の偉い人にちょっと撮りましょうよみたいな感じで強引にこう一曲取っちゃったりとかね、うん、そこでもしもさ何本当にさ奇跡が起こったらそれでメジャーデビュー決まっちゃうからねその一曲でね、まあ、もちろん、まあ、まださその話は来てないからねあのあれだけどでもそのメジャーレコード会社の偉い人の前でねレコーディングしてそのデータがそのメジャーレコード会社にあの渡ってるからさもしかして今後チャンスがねあれこれ何これめっちゃ良くないこれこれみたいなこれちょっと誰なのみたいなちょっとリリースしようよっていうこれなるかもしれんじゃんね。そういえばロマンはねあのできるだけ提供したいと思ってます、うん、でもちろん今まで言ったことの対するアーティストから一切お金をもらってません、ね、これはうちの、経営方針なんで、ね、当然アーティストはからお金をもらうのは商売じゃなくてアーティストが人気になってファンをいっぱいできてそのファンが CD 買ってくれたりチケット買ってくれたりするところから、収益を上げるのがこの音楽ビジネスの基本なん でアーティストはお客さんじゃない、これはうちの経営の理念ですね。もちろん、ね、アーティストを直接お客さんとみなすレーベルもいっぱいあるからね、それはそれでまあビジネスモデルとしてね否定はしないしね、例えばそれだったら例えば、オーディションとかなくて申し込めばお金を払えばそういう活動できるんだったら、まあ、一つのやり方かと思うんでね、あそこはまあ本当に否定もしないけども少なくともうちはお金は
もらえません。でおそらくだけど、アーティストの分配率取り分っていうかさ、それもねうちは多いんじゃないかな、分からんけどね、うん、おそらく多いと思います。うん、それはまあわしが、まあ、まあ個人でやっとることだし、ね、他の人件費かかってないしね、俺がとにかくレコーディングが好きでミックスが好きでマスタリングが好きだから、それを何仕事と思ってないから、だからもう家でもずっとミックスやってるしね、だからまあできるんだけど、うん、やっぱ新しい音源を作ってそれをさ、アーティストのファンがね楽しみに買ってくれてさ、それを聞いて今月号いいですねとか言わねえ、ツイッターと書いて嬉しいじゃんやっぱね、それのそのためにやってるからさ俺も、うん、で本当多分おそらくいいと思いますようちはね。なんでまあうちはそのさっき最初に言ったデメリットの一つの制限も少ないと思う。一応、まあ、仕事やる上でアーティスト守るためにも専属マネジメント契約っていう契約書を交わすけどね最初に。でも例えばうちよりもいい条件とかね、今後もっともっと大きく羽ばたくとか、そういう時にアーティストにとってそれがいいと思ってね、わしもそう思えばもう無条件で言っといでっつって専属契約解除しますよっていう風な感じなんでね、うん、まあそれはまあ本当にわしがさ今でもまあ現役でバンドやっとるし、自分がさすんごい大きいレコード会社におったりとかね、もう超有名な芸能事務所に専属マネジメント契約で入ったりもしたしね、その時にやっぱ自分がやっぱやられて嫌なことはねやっぱアーティストしたくないから、だからまあなるべくそういう不必要な縛りはしないのが一応、うん、まあ男気的なね、そこは大事にしてるんで、そこはもう本当にそうしてます。うん、まあ、というわけでね、本当ね、まあ、レーベルっていうのは本当に一応言ったんだけど、まあ、いいレーベルとかね、そのアーティストに合う相性が合うかどうかなんで、そこは本当条件をしっかり見てね、俺のこの動画でも、もう初期のもいっぱいやった、ね、音楽ビジネスどうなってるかね、事務所とレーベル、レコード会社、音楽出版社とかね、いろんなとこが絡み合ってこの音楽業界成り立ってるんでね、いろんなまあ条件とか本当にありえない条件もいっぱいあります。え、そんな条件で契約しちゃったのっていう子も本当に多いんで、なんもしもねレーベルに所属する際はぜひわしにご一報くださいね。でわしが自分のレーベルだったらこうするよってことは伝えるんで、それをまあ参考にしてそのレーベルと契約するかね、考えてもいいんじゃないでしょうか。ちゅうことで相談バチコイ、チャンネル登録もバチコイ、あと所属アーティストもバチコイだ。ちゅうわけでハンサマンジでした。バイバイ。